ということで、はい、それではご覧ください。動物戦隊ゴーバスターズの決めポーズです。何者だ。生きとし生けるもの全てを守るため、お前たちの好き勝手にはさせない。何。大地のハンターレッドチーター、林のオーリアブルーゴリラ、野原のジャイカーイエローラビット、正規のリーダーゴールドヒート、樹液のドランカー動物戦隊どうもありがとうございます。